絶対結婚したい人なのに、うん、自分の好きな人が、うん、自分のこと好きなの、幸せなことだよねこれって子供何人欲しい？3人かな。俺条件があって、年齢離れさせたい。一番上と一番下は絶対離れさせたい。もう10とか、うん、そんぐらいぐらいの方が仲良くなるパターンの方が多いじゃないですか。あとは面倒を見たりとかさ、ね、兄弟は作りたいから、うん、2か3は欲しいんだよね。あと上がさ、うん、女の子とかだとね、いいな。クリスマスいいな。クリスマスね、このクリスマスのデートプラン考えよう。彼は恋人と過ごすってなった時の、うん、デートプラン。俺そういうのマジ苦手なんですよね。俺多分ね、女の心分かってないんですよ。大丈夫、それ俺だから決まったそう、はい、もう決まったわ。デートプラン、仕事終わりました。ちょっと仕事を早く切り上げるんですよ、うん、いいね。お昼ぐらいに。早いな早いな、お昼じゃあとりあえずショッピングしよう。ああいいね、まあ、イオンモールとかさ、アウトレットみたいな場所行きます。まあそろそろ飽きたねみたいな、もうそろそろご飯だねみたいな。じゃあ俺レストラン撮ってるからレストラン行こうで、車でブーってで着きました。着いた場所はディズニーのホテル。ホテルのビュッフェを食べて、ちょっとディズニーで遊んで、花火を見て帰る。完璧、イチコロ。俺今自分で言っててちょっと恥ずかしかったもん。何イチコロそれをやられたら女の子はイチコロ。そうそうそう、俺うまく持っていけないと思うんですよね、それに。あと仕事早上がりできなさそう。それ一番やっちゃいけないやつだ昼に集合ねっつって、俺なんか弱いから、自分の意思が。だからごめん帰れなかったみたいな。え、すいません、あの今日早退していいですか？ダメだよみたいな。あ、いやどうしてもちょっと、いやダメだよ。あ、わかりました、すいませんっごめん今日無理だったもう最低よ。俺はしんどいな。予知プラン、俺は仕事をまあ普通に定時で終わらせます。はい、ちゃんとおしゃれします。おしゃれな格好して、うん、表参道あそこイルミネーションあるじゃん。はいはいはい、あの路面店のね、あれ見ながら二人で歩きます。ああいいね、綺麗だねーって。ザ・クリスマスって感じ。でちょっと買いたいものあるんだよねみたいな、うん、ずっと買いたいものっつって、ちょっと買うわって言って買います。自分が買いたいものがあるって言ってね、買います買います。で一緒にこう歩きます。歩いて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 、うわ綺麗だねーって言って、うん、でご飯どうしようかってなって、じゃあ家に行こうみたいな。おお、家に、おうちパターン。そう、じゃあ家に来たとします。小笠原ハウスに来ました。そう、小笠原ハウスはで、なんか撮りました、そのクリスマスセットみたいなやつを、はいはい、撮って2人で食べて、でさっき買ったプレゼントを渡して終わり。たたたクリスマスキャロルは、じゃあ逆にさ、クリスマスに女の子にされたら、うん、落ちるエピソードっていうか、なんかそういう。もう付き合ってないんでしょ。でも付き合ってない、付き合ってなくて、じゃあ OK。 でも付き合ってないけど、うん、ちょっと興味があるみたいな、お互いちょっと気になってるみたいな。じゃあまずなんとなく誘われます。じゃあうちおいでよって言われます。え、二人でみたいな、うん、じゃあ二人でよくないって言われ、あ、いよいよいよ、ご飯は食べないで来てねって。もうすごいね、こう、あ、なんか作ってくれてたんだなって分かる感じで、うんうんうん、あーつってご飯作っといたからつって一緒に食べようって言われ、はいはいはい、でも何でもいいからプレゼントをくれて、うん、交換をして、うん、ご飯も食べてふーってなった時に、あのさーっつって、あ、知ってると思うけど私は義明が好きだから付き合わない、うん、俺もお前が好きだよ。たったったクリスマスキャロルが、それシンプルでいいのよこういうのでいいのよ。なるほどね、こういうので全然好きになる。多分俺料理を作って待っててくれるとか、うん、普通になんか好きだよって言ってくれるのは嬉しいし、あと俺なんか好きになったら多分その人を好きになる気がするもん。あ、もうその人自身よってこと。翔平のこのここの毛でさえなんかもう愛おしい俺多分一回好きになったら嫌いにあんまなれない気がする。あと多分俺ビンタされても大丈夫だし、私は坊主が好きなんだよって言われたら多分坊主にするし。マジですか。うん、するね俺は。まあ、こういう服着てって言われたら、まあ、1回は着るだろうし。じゃあ、あなたもうこれから500円以上の服は着ないでって言われたら
いいよ今まで買った自分がすごいお気に入りのものを全部売ってきてって言われたら、あ、それちょっときついかもしんない私と、私より大事か、それか私と同じぐらい大事なものは家にいらない。あ、それ結構俺レベルやばい私のことが本当に必要ならそれ全部売ってきてって言われたら、いやー、それ俺できないかもしんないじゃあそれなら私もう出てくわよみたいな。でも 俺めっちゃ好きっていう手だよね。うん、いや悩むねそれはそれやばいね翔平どういう人が逆にダメ、これされたらもう一発で別れるみたいな。俺だったら浮気、いや俺ぶっちゃけ浮気バレなきゃいいタイプの人なんですよ。いや以外でもいい、以外、浮気以外、浮気以外、いや浮気もきついですけど、お風呂にずっと入らない、お風呂にずっと入らない、仕事しないとか、ずっと寝てる、もういつ帰ってきてもずっと寝てる、ただいるだけみたいな、それ無理っすわ、それマジで無理っすわまあでもとりあえず2箱開けましたので、うん、はい、この残り 2箱は事務所の方々に、はい、あと多分レッスン場でお腹を空かせているであろう後輩たちあげたいと思います。開ける前からダーッ、はい、どうもお疲れ様でした。どうしたっすか、何やってんの、ごめんなさい、ちょワンパンの打ち合わせでちょっとごめんなさい、今入っちゃいけないところに入ってる、え、どうなってるかと思ったの、練習してたんですか、ワンパンの練習で、うん、あちょっとそういう、なんかそういう2人じゃない、そういう遊び人をしてたから、ね、そういう YouTube で、嘘発見器で実は男が好きみたいな、そうですね、あの結構メンバー間でも気まずい関係も、危ない、まあそんな2人にね、うん、まあ、ワンマンのためにね、こう頑張ってるということで、愛のチキンをね、マジですか、今日はね、とびっきりの愛のチキンを食べてもらいます。で、これもあの味変用で、でも絶対量の割にマヨネーズの量とかあってないですよ2人でこうやってあの腕こうやってやば食べさせ合うんです、それ、それやってちょっとあ、でも2人で、いやそれがちょっと友情っぽいから食べさせた後にさらにその食べたチキンを口の中でこう感じるっていうウエスですよね、こうやって食べてください、食べた後に食べた後に、うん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 、食べっぷり、食べっぷり最強にいいっすね、いる人にもいるけど、だーまー事務所にそれ、そのテンションはやばい、やばい、それはね、やばいんすよね、事務所にそのテンションはやばい、どうもキングしかいなかったよかった、まじ、超心臓、超心臓に悪いからいつもね、マネージャーとして頑張ってくれているキングにプレゼントしたいと思います。いつもありがとう、はい、これ食べて、また明日から、この後はキングの、ほらチャレンジ、キング、キング、キングチューブ、キングチューブ今回もこの時間がやってきたようです。一言お願いします。まあケンタッキーというわけでね、まあチキンをねたくさん食べさせてもらったということで、で僕たちはこれからチキンではなく勇者になってチキンと呼ばれないように頑張りたいと思います。それでは皆さん、良いクリスマスをお過ごしください。勇者って何？まあチキン、チキンって呼ばれないように勇者になるってことでしょ。いやいや、もう絶対考えてなかった。2018年のね、平成最後のクリスマスですよ。うん、はい。そんな、そう、平成最後のクリスマスもぜひ僕たちと一緒に過ごしましょうね。なんか言って過ごしましょうね。以上、はい、ラッチ300の長島翔平と小笠原芳明でした。バイバーイ。悔し涙流した後